マジ吉アパート。単に大学4年間住んでいた激安アパートがマジ吉10人しかいなかったって話。都内だけど家賃3万円台。某物件サイトにも家事マークで載っているところ。バルコニーと建物全体が変な形っていうか、ミニ四駆で言う肉抜きしていて、二階の部屋からすべての階の廊下が見える。お化け臭い部分以外は箇条書き。住人のエピソード。入り口の集合ポストのところの掲示板に、苦情のありました覗きは人ではありませんので、過度な反応は控えてください。三階建ての二階の真ん中を借りていて、全方向から規制とかうめき声とかあらゆる声が聞こえてくる。左隣のポストに外側からリカちゃんの胴体が詰め込まれていて、それが毎月増える。上の住人が墨汁を溶かした水を使って風呂とリビングを浸水させ、俺の部屋の天井がボツボツの真っ黒になる。お母さんですと、一見断蜜を老けさせたみたいな小綺麗だけど目つきが尋常ではない初老の女性が、21時から23時前後に定期的に訪問。これが一階の人で全部屋にやってた。好奇心から泊まりに来た友人二人が、バルコニーのついたてで隠れながら住人を観察して、動きがサイレンだと本気で青ざめていた。サイレンとはゲームで、いわゆるゾンビだ。挙句に、俺ここに住むんだったらホモになるって言われて、友人二人に朝まで抱きつかれながら寝た。唯一のお化けっぽいエピソード。先ほど言った友人二人が泊まりに来た時、集合ポストのところの掲示板の張り紙の内容。最近、猫とか覗きとかいたずらしに来るのかなって思っていたら、そうでもない。住み始めて4日目に、0時から3時の時間帯、強烈な視線というか、誰も喋らない。大人数に囲まれているような緊張感が1時間ほど続くことに気がついた。引っ越し初日から住人がおかしいと気がついてはいたから関わらない方が吉だと思って無視していたんだけど、どうにもトイレがある玄関方面から毎日変な感じの視線が続いて、厚めのすだれで玄関からトイレの扉の間をシャットアウトすることにした。それ以外は特に何もなかったんで、おかしな声も家賃のこともあったし、イヤホンと耳栓で全ての音と雰囲気を遮って、毎日早めに就寝。ほどなくして、お母さんですのおばさんの存在が出てきて、俺は勝手に視線イコール住人のおばさんだと解釈をして変な安心をした。でも来るのは週に1、2回だし、そもそも時間帯は21時前後だし、どうせならひとまとめにしてくれとすら思っていたよ。大学2年生の秋、友人2人に徐々にやつれてきている理由を聞かれて、部屋のことを話したら、ぜひ泊まりたいってことで、二人が金土日に2泊3日することになった。住人のおかしなエピソードを
真に受けていなかった二人は、本当ってことが分かってドン引きしていたけど、さすがに毎日覗きに来るおばさんはあかん。身なりが綺麗ならまだ話せばやめてくれるかもしれないってことで、二人で注意をしようってことになった。毎日やってくると話したら、初日はまず何もしないで、普通に過ごしつつ、どんな感じか体験してみようってことになって。ちょうど午前1時くらいに、深夜アニメを全員で見ていたとき、異常な緊張感がやってきた。俺は慣れたもんだったけど、二人が俺の顔をバッと見るくらい、他人でもわかるくらいの異常さというか、玄関から異常な視線がずんずん突き刺さってくる。ジェスチャーと口パクで友人が玄関のすだれを刺しながら、これか？これか？ってやってて、俺がうなずくと、二人は俺に超くっついてきて、一日目が終了。二日目の朝に、あれはやべえやって、すでに二人がやつれていて。でもあんなのが毎日ある俺はもっとやばいよなって、友人二人は話し、注意はしてくれるってことになった。無理しなくていいぞって話をしたんだけど、このことに俺は本当に感動したよ。適当に昼間遊びに出て、三人で帰宅したのが22時。もしかしたら、お母さんおばさんが来るかもって話をしていたら、案の定来た。でも、ドアをトントンして、お母さんですって言っていくだけだし、覗きは現行犯ではないと話にならないって、三人でガン無視。問題の視線の時間付近になって、住人が住人なんで逆恨みとか出ないように、念のため二人には覆面というか、手ぬぐいをかぶって顔わからなくしてもらった。それに安心したのか、注意してやるぜ、みたいな雰囲気になって、これはいけるってなったんだけど、0時ちょい過ぎたあたりで強烈な視線が来て、二人はやっぱり萎縮。でも頑張るってジェスチャーをしながら、視線が来て20分くらい経った時、ゆっくり玄関まで行って、二人はせーので、バッとすだれを避ける音がした途端に、友人一人の本気の悲鳴と、もう一人は腰を抜かしていて、あの強烈な視線がなくなってた。ただしその時だけで、翌日以降は普通に視線はありました。友人二人は、フクロウと、ガって言ってて、話を聞いてみると、ガの目玉模様みたいな崩れた顔が覗いていて、二人が見た瞬間にスッと下に向かって消えた。玄関ポストの下は、顔をバッて下にやったら、顎強打するくらいの距離だから、多分おばさんではない。気配も足音もしなかった。結局、無視が一番だって結論になった。三日目の朝、帰るときに友人二人から、しきりに引っ越しをした方がいいぞって言われたんだけど、正直、経済的に無理だったんで、4年間通して過ごしたよ。体重は23キロ減って、顔色の悪い、ひょろくそ狩りになって、卒業する頃には、見た目だけなら、住人とあまり変わらなかったと思う。話はこれでおしまい。問題のある格安物件は、いろいろと消耗するから、マジでおすすめしないって話でした。大学の先輩カップル。
今までの人生で一番身近で起こった怖いこと。大学の時、サークルに T 先輩と M 美先輩というカップルがいた。M 美先輩は小柄で結構可愛い顔をしていた。でも顔を隠すように髪を伸ばして、服装も地味で、いかにも情緒不安定って感じの言動をとる人だった。メンヘラ気味で通院もしていたらしい。 T 先輩は常に M 美先輩を気遣っていていい人だった。俺はそのサークルにはそのうちあまり顔を出さなくなったんだけど、 T 先輩も M 美先輩もいつの間にか辞めてしまったらしい。それもどうやら大学自体を辞めてしまったみたいだって聞いた。ここからは完全なまた聞きになってしまうんだけど、 M 美先輩はどんどん不安定になっていって、 T 先輩もさすがに面倒見きれないって周囲にこぼすようになったんだ。その後、冬のある夜、 T 先輩のアパートで喧嘩になってしまって、あまりにもうざいから叩き出した。もう別れる、と言っていたそうだ。その後、M 美先輩の姿を見た人はいない。T 先輩は徐々に様子がおかしくなっていった。口の中に髪の毛が入ってる。気持ちが悪い、と言って、やたらに唾を吐きまくった。飯が食えない。髪の毛が絡んで噛めない、と言って、見る間に痩せていった。友達を家にあげなくなった。一度終電を逃して無理に押しかけた人がいたけど、 T 先輩はずっとそわそわしていて、話しかけても上の空だったらしい。以前訪ねた時にあったテレビ、パソコン、姿見がなくなっていた。洗面所の鏡がガムテープをベタベタ貼って見られないようにしてあった。そしてしばらくして T 先輩はアパートを引き払ってどこかに行ってしまった。実家に帰ったんじゃないかとも言われていたんだけど、それも定かではない。メンヘラ、移されちゃったのかな、気の毒に、と思っていたんだけど、その後別の先輩から聞いた話。彼が T 先輩と話しながらジュースを飲んでいた時、 T 先輩が不愉快そうに口から長い髪を二三本引っ張り出して捨てていたという。二人とも髪は短いのに、なんだそれ、気持ち悪いなって思ったらしい。ジュースに入ってたのかって聞いたら、すごい勢いで睨まれたって。全部がまた聞きで不確かな話なんだけど、実際によく知っていた人が二人いなくなってしまっているんで、大学時代の俺にはとてつもなくリアルで恐ろしかった話。郵便物。オカルト的な話ではないんですけど、今朝起こった出来事を一つ。当方マンション住まいです。以前は週に一通は届いていた俺宛の郵便物が、ここ一ヶ月はチラシしかポストに入っていなくて変だなって思っていました。今朝エントランスの自分のポストのノブを見てみると、ノブの数字が最後に自分が回した位置とは違う数字になっていました。例えれば金庫式のやつです。ノブを触ってみると、ガムのようなベタベタとした感触が。郵便物を取るたびに規定数ノブを回すのが面倒で、一つ横に回せば開くようにしていた俺も悪いんですけど、取られたのか、俺宛ての郵便物を返してくれよ。皆さんも気をつけてくださいね。久しぶりに
頭に来たという言葉を思い出した秋の朝でした。ああ、うちもしょっちゅう取られていたよ。昔住んでいたワンルームの時、よく新聞を盗まれていた。その後、別のマンションに移った時も、公共料金とか、お役所関係とかの書類を頻繁に盗まれた。選挙の投票はがきなんかも。ポストをバールかなんかで、こじ開けようとした形跡も、各世帯にあったよ。結局、防犯カメラ設置されて、それからは盗まれなくなったけど。私は仕事の関係上、部屋に帰れない時が頻繁にあった。そのため、支払い系は、口座引き落として解決したんだけど、選挙はがき、何度か盗まれたことだけは困っていた。ある時、投票所に出向いたら、私のはがきを持参して、誰かが投票に来ていたことが分かった。もちろん文句を言って投票したけれど、どうしても納得いかないことがある。私と偽ってやってきた奴が、一体誰に投票したのか。その後当人が来た場合、一人で二票分入れることになる。そのことについて聞いたんだけれど、この場合は仕方がないことになるらしい。でもそれって納得がいかないですよ。この場合って、闇組織があえて人の投票はがきを盗みまくって、高値で売ることもできるわけですよね。田舎だと本当の僅差で当選の運命が分かれる時もあるし、なんだかなって思いましたよ。